やんなきゃいけないのは国会中継でしょうが、都合のいい時だけ切り張りするんじゃない。本当に伝えるべきこと、そして伝えるべきなのに伝えられてないことがあまりに多すぎます。調べました。 NHK はですね、電力会社の株を347億円買ってるんですね。電力会社の株を持って、電力会社の広報機関と貸してる、なんか勘違いしてないですか。何のためにコマーシャルをやらないってことを売りにしてるんですか、あんたたちは。8月ジャーナリズムって言葉があります。戦争反対平和、8月のね、頭から15日前後までやたら NHK とかキャンペーン的にやるけど、それ終わるとこれっきりなんですね。確かに東京大空襲も広島長崎の原爆も悲惨なんだけど、あれはファシズムの完成と最後のオチの部分ですよね。再発防止、要するに国が戦争とか誤ったことをしないためにジャーナリズムというのはあるわけですよ。それを防ぐための報道の自由なはずなのが、報道しない自由で逃げてる。それでもやっぱり衆議院の時の状況を考えると、みんなが電話すると相当ビビるわけですよ。でこういうふうに、僕らが声を上げていくとか、直接電話をかけて伝えるとか、やっぱそういうことをやるしかないです。震災終わった後にね、電気が足りないと新聞テレビで大騒ぎしましたね。そして計画停電ということで電気を止めました。電気で灰を動かすためのそういう装置で生きてる方がいます。ところがいきなり電気止められたので、家庭で人工灰のね、それを止められてしまったので殺されてしまいましたよ。そういう方が何人もいました。テレビ新聞で一切報道されません。ところが電気は余ってたんですよ。要するになぜそういうことをしたかというと、この原発のね、嘘っぱちのことを目くらましするためにそういうことをやったってことがもうバレバレなわけですよ。そういうことをね、ちゃんと報道する義務があなたたちはあるんじゃないですか。 NHK C のニュースで国会審議ニュースでたった2分間伝えただけだそうです。そして小池と幕僚長の一件一切報じなかったそうです。志村飛行 NHK は恥を知る、 NHK は恥を知る。変更報道ですよ。例えば原発の、最近、福島の原発の3号地のがれき撤去のニュース、あれが、朝の4時くらいにやったらしいですよね。でも他の人みんな知らないですもんね。朝の4時で誰が見るんだって話ですね。 NHK さん、福島第一原発も今ほとんど報道してないですよね。世界最大の核災害が今なお続行中にもかかわらず何にも報道しない。あなたはほとんど毎回記者会見出てますので、私記者会見見てますから、あなたが質問してるのを聞いてますけど、フリーや独立系のジャーナリストの方たちが独自に調べた情報をもとに答えたくない東電に一生懸命質問して答えをいっぱい出そうとしてる、あなたそれ目の前で見てるのに、なんでそれをテレビで報道しないんですか。NHK さん、あなた方公共放送でしょ、恥ずかしくないんですか。もしかしたらあなた方と私たちは公共の定義が違うのかもしれない。 NHK は公共放送。